がいいわ。ね、辛い。ループして固まったって。でも同じの使ってないのかな。ちょっと待って。ゆうちゃんだ。固まってるって。あやなんが止まってしまったんで来ました。これさ、治った？あやなんのが固まってるらしい。ね、治ったのかな。行かないで。どこにも行かないで画質悪いって。重たいな。こっちもどうだろう。やっほー。みんな何してるの？ちょっと一回切るわ私。そうだね。やっほー、ニコニコ。えなちゃん戻った？わかんない。戻ってないです。戻ったからいい？戻った？えなの戻ったらしいよ。あやなん。大丈夫って。大丈夫。イエーイ。そう、ちょっとみんなでやってるからマスクしとこうって感じです。一応ね。はい。そうです、アニーさんのね、卒業公演この後で、はい、だから一人語りしてる、はい、今日はカレー食べました。私とゆいりちゃんは、私は食べれませんでした。私の分は買ってもらえませんでした。だってサボなんかいなくなってたんだもん。ピエー、私いなかったね、僕らにいなかった。いたよ。あれ？でもなんかいないことだからいらないみたいな。まあ、買った。自分でお昼おにぎり買ってきたからまあいいやとは思ったけど、みんながさカレーとかさ食べててさ、いい匂いすごいするからさ、そうだよね、食べたくはなった。経費で落とそうと思って。あ、そう、そうやってすぐ買い出してる。ダメでしょ。ごめんなさい。ダメじゃん。持ってる。さっき楽屋で話したんだもんね。なんですぐお金の話になっちゃうから。そうしたらダメだ。ダメだ、またまとめられちゃう。ずっと言うからまたまとめちゃう。あ、そうだった。今更もう、でもさ、もういつも経費ってことしか言ってないもん。そんなことはない。そんな口を開けば経費。もうね、何のための経費かって感じ。そう、今日は三つ編みにしました。幼くなるね、三つ編みする。って言われたコメントでも。27歳に見えないよ。そうらしいね。でもなんか、今日やる曲でちょっとこっちにしようって思った。あと髪長いのよ、今。あ、何の曲なの今日。今日は言わせようとしてくる。7曲。サボ本当になんだっけってなってる今。なんでその髪型、何やるの、何やるの。私はあれ合わせです、今日は。どれ。あれです。あれあれ。どれ。わかるでしょ。あれあれ。わかって言ってる。タンポポの消し。なんかありそうでない。ありそうで。ないとかめっちゃいけないけど。え、ないの。え、あるかもしれない。虫向きままだよ。やってね、じゃあ、うん、いつやんのそれ。開演前。開演前。開演前は前座。前座ガールズで、タンポポの決心。謎すぎるでしょ。終わっちゃうよ。あれ、通じ合いませんでした。そう。二人とも毎日アイドル。違う。あ、違うの。私は毎日ある。この間千日行ったんだよ。そう。すごい。毎日千日？あ、それはそう。毎日千日。毎日千日。バカな人でした。毎日千日。すごい。今度千日記念配信やるんだけど、来てくれる？ゲストで。私には一切目が向きませんでした。ゆいりちゃんしか呼んでません。この人。ゲストに来て。来てくれるの？今呼んでくれる気がしなかったんだけど。ね、来週暇？来週暇だよ。来週暇。じゃあ来て。千日か。なんかいいことあるかな、言ったら。でも今度3年配信もある。3年配信。すごいね。まあ千日だとそうだよね。それはショールームさんがやってくれるって。そう。そうだね、自ら。じゃあやなの千日に乗っかろう。行くね。なんかいいことあるかな。行ったらいいことあるかな。ケーキが食べれるぐらい。食べようと。ケーキ？ケーキでケーキが。本当に面白いね。ひどい。ゆうちゃんに暇な日あるのだって。ゆうちゃんは暇な日あるの？なさそう。なくていいんだよ、自分のために使って。私のために使って。一生サボについていく。ありがとう。私のために使って。重たい。重たいって言われた。残念でした。お腹すいたから、私はこれが終わったらご飯を食べる。お弁当あった。そう。で、
初食べながらやろうかなって思ったけど、みんなで言うからやめた。食べるの美味しそうだった。じゃあみんなお揃い T シャツだね。ほらよ、マウニーさんの T シャツね、おしゃれ、以上です。歌いそうになった今、危ない。歌わないでください。何を出そうになった今。何をえ何の曲を。え、ちょっと職場で言ったら、あ、タンポポの決心。タンポポのとこだった。え、コーヒー牛乳飲んだの。飲んだ飲んだ。いつ。あ、それさっき言ってたやつか。飲みました。飲みたいんだけど、これ前ババの新作、うん、なんか置いてあった。これとフルーツのやつ2個あって。ウーバーイーツしてよ、今。私ウーバーできないの。なんで。なんかブラックリストみたいになった。一回も使ったことない。なんで、やば。なんかこのアドレスは無理ですみたいな、なんだっけ。やば、1回目でなった。見ました。1回目でなるってことはブラックリストじゃないよ。あ、違うか。どうせだ。なんでだろうね。うん、遅い人いるよね。いないよ。知らない。え、いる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 。私の周りにはいないんだけど、そういう人。ね、コンビニに美味しそう。美味しかった。ブラックリストのことブラリっていうの。ブラリ、ブラリやばい。なんかちょっとやだ。ブラリじゃない。ブラリ。ブラリ。へぇ。ブラックリストじゃない。ブラリじゃない。ブラリ、ゆいブラリ、なんかやめて。ブラリ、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 はい。そう、ミルクですね。すごい厚みが止まらんから。私も映った。ちょっとね、私も映った。本当にあくびって映るの。なんかさ、あくびが映る人は信頼してる証みたいに言うけどさ、電車で迎えの人のあくび映ってさ、俺信頼されてるしてるんだ。信頼してるんだっけ。なんか私さ、あくびが映る人は心優しい人みたいな聞いたことある。みんな優しい。ずっとあくびでだけど、ロみんな優しい。曜日全部英語で言ってみて。だってこれなんか、前田文ちゃんだった。なんで。月。あ、月。え、曜日やってじゃん。言えるの。サンデーから言って。サンデー、マンデー、チューステー、ウェンスデー、サーデー、フライデー、サタデー。おー、おー、言えた言えた。スペル、じゃあスペルは言えない。やばいかも。スペルかけ、ま、サンデーはスンデーでしょ。うん。マンデーはモンデーでしょ。うん、そこまでいける。次だわ。次もいけるね。チューズデー、チー、チュー、もうダメだね。チュー、チューズデー、ちょっともう一文字だけで。T 何？ U でしょ。U。分かった。T 図だから S E。え？そうだっけ？図でしょ。T E 入んだ。U E S。チューズ。チューズで待って。今三人とも。え、チューズでじゃないの？チューズでは。T T え T E U。T U の気。対応して。T E U じゃない。対応して。チューズで、チューズで、あ T U E か。T E U。違う、TUE、チューズで、チューズ、TEE、違う、TU だ、チューか。何の話してんの。あ、TUES じゃない。ほら、合ってるじゃん。TUES だ、そう、TUES。私、ES と SE が分かんないんだよね、使い方。TUES。え、US と SE？ TUES。SE と ES。TUES。でも、それは発音が違う。図の時が SE じゃない。 SE 逆もある。その前はなんて言ったらいいんだろう。 ES だった場合は多分間だよね。それだけでは何も言わないけど。なんかさ、むずいんだよね。ウェンズデーは。え、水曜日は。ウェンズデーだった。ウェンズ、うん、N、 N SE、 ブブウェドネズデー。メル、メルネズ、メル、メル、D、 D 入るよね。 D 入るんだよね。ね、 D、 D、 V、 V、 D、S、V じゃない、 E、ん、V、W か。 W、E、N、W が言えないっていう。もう D、S、D、 ウェドネズデー、ウェドネズデー、覚えた、ウェドネズデー。あ、N 入るんだって。え、え、入るよ。ウェドネズだから N 入るじゃん。 W、E、N かと思った。D でむずいね、英語って。ウェドネズデー、うんね、ボンジューボンジューボンジュー、無駄ふたぬ。なんかね、フランス語のね、スペルとね、
あ、ブルーがね、聞いて、ブルーってさ、英語で書くのとさ、BE どっちだ、LUE、 LUE じゃん。フランス語だとその UE が逆になるの、EU になる。だから、ウがそっちのスペルだと思っちゃうの。私なんで、だから、結構難しい。で、どっちがどっちか自分でも分かんなくなる。分かんなくなるね。そう、難しいね、英語って。英語難しい、スペル難しい。モギッチ、確かに今日13期多いね。うん、13期よ、なんか13期全員揃ったね。全員じゃない、さきちゃん、さきちゃん、さきちゃん OG、 勝手に卒業させないでください。さきちゃんを卒業させないでください。お前だってレナちゃんの卒業公演も4人いたよね。いたね、そうね。さきちゃん OG、 さきちゃんがいなかったあの日。さきちゃんいつも OG 忙しいから。そう、 OG はもう舞台で忙しい忙しいだから。忙しい忙しい、でも来週本番だからね。リアルに今忙しい。そうなんだ。そう、さきちゃんって舞台ない月あんのかな。ないんじゃない、すめつめでしょ。あ、でもあるって言ってたよ、どっかで。あ、そうなんだ。すごくない、舞台そんなに毎月できるの。好きなんだろうね。まあそうだろうね。だってこの間サルトリリーさ、なんか3日しか稽古してないって言ってた。やばっ。で、才能だよね。参加した日がだって衣装付きの投資。え？てかそ、え？すごい。すごくない？台本全部覚えてから行くってこと？まあそうなるよね。やば。なんか私も次、来月さ、10日しかないの間。あるよ。じゃあ、あるね、じゃあ。10日はあるよ。10日のうちの、でも1日は小屋入りで休みが9日じゃん。でもそのうちの3日はもう別の仕事入ってたから、6日間。6日。頑張れ、それはもう。やばない。やばない、やばい。あれなんだ、できる。6日で、私やったことない。まだ6日で舞台に立ったことないから。いや、無理だよ。ね。考えられない。すごいよね、私も。普通に考えられないけど、その状況になったら考えればいいかって思って。え？ダメ？まあでも決まってるならもうね、そう、もうそれはやるしかないよね。え、お腹痛くなってきた、緊張して。やめて。できるかな。どうなってんの？来月の。しかも新チームいつから始まるんだろうね。ね。いつからでしょうか。お腹痛い。できるかな。水曜日だね、千秋楽。私昼夜じゃない。あ、あ、昼夜まだ終わんない。あれ、まだ終わんない。なんだ、あれ、もう1回やる。私3回ある、チームフォー。だからか、2回かと思った。え、19？ え、B が19で終わり。あ、そうなんだ。え、夜公演。もうそうなんだ、昼なんだ。出ないけど。あ、すごい、いないんだ。いるかと思った。あれ、フォーは千秋楽行ったの。じゃあ、もっと先か。あ、そっから開くんだ、じゃあ。そう。そっか。もう終わっちゃうよ。もう終わっちゃったわ、ええわ。一瞬と同じチームになれなくて悲しいんだけど。確かに。同期いないのしんどいもんだよ。私は次初めてさきちゃんと別れるよ。ずっと今まで一緒だった。そうか、10年一緒だったねって話した。やば。バイバイ。しかも一緒に出れる公演終わってたっていうね。やば。千秋楽別々だから。私久々に同期いるわ、さきちゃん。だからさきちゃんでもいないからさ、基本。そうね。まあ、まあまあまあ、まあまあ、いないこともない。そっか。意外といる。意外といる。そう。でもやっぱさ、同期いない環境にいるとさ、同期いる時の安心感がすごくてさ、わかる。それ知っちゃうと戻れないよね。短期公演とかの安心感半端なかった。まあそれはそうだね。みんなそうなんだろうな。今日の楽屋楽しいね。楽しいね。おりんが楽しそうにしてた。わかる。一番下だもんね、今日 ね。そっか。したいとこ。みんなバラバラだけど、心は一つ。イエス。なんか恥ずかしくない、それは。いつでも心は一つだからね。昨日のテレ東の番組見てみて、ユイナの話題が出てたからだって。何の話？あれじゃない、あ、コラボのやつか。最近聞いた。これからお弁当をいただくの。はい、やろうかな。
何入ってるんだろう。なんかおしゃれだなって思った。お肉だけ見えた。なんかペンネみたいの見えた。わかる。イタリアンコース。そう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 。豚肉なかった？うん、豚肉みたいな。記憶が。肉だった。ああ。ダメだな。でこんなに薬味が出るんだ。3月英語で言うと何？マーチ。うん。人も怖いよね。うん。それは言えるんだよね。本当に。本当にね。私2月一生書けないんだけど。スペルがある。うん。それなんか最新なんか英単語のテストがあったの。でなんか最新になって毎回2月書けなくて5回ぐらい書けなかった。でもわかる。難しかった。F-E-B-R そうなの、覚えらんないんだよね。フェブラリーFebruary にってそんな簡単なスペルだっけ？なんであの頃の私書けなかったんだろう。ええどうしたの？え、ニーブラって何？と思ってニーブラ？ニーブラインターネーション知ってるけど、え、ニーブラって何？え、聞いたことない。芸人さんのネタだって知らない。え、嘘、あんなに流行ったのに。そっか、昭和だもんね。あ、そっか、言っちゃった。違うもんね、言わないって言ったのに。いや、なんなら年上なんなら年上だし2個しか変わんないし。フェブラリー眠いよ。眠いね、マジか。多分酸素が足りてないだいわ。酸素をくれ。お話し会で英会話は大丈夫です。絶対聞き取れないから。私もダメだな。突然英語で話されるとてか、なんかさ、何語ってなる時あるの、たまに。あ、なんかあるっていうね。話してて、そう、何語か聞き取れない時があってね。そう。え、止まりますか。え、12月は取り手んだ。でもね、何語か分かんなくてね、よくよく聞いたら日本語だったことあるんだ。いろんな会話取り手すぎて、この3人。12月ってディセンバーだよね。うん、どうしたの。ディセンバー、ディサンブル。プリテンダーって何。プリテンダーは、あの歌じゃないの。いっぱいの。グッバイ。ちょっと一回グッバイじゃん。ゆりちゃんのグッバイ楽しかったよ。懐かしかったね。懐かしかった。絶対変わるわ。そう、日本語だったんだよね。それはちょっと自分でも面白かった。君の運命の人を。ニコニコ。ガワニアイの美声を届け。辛いけど痛めない。使わないの。嫌な配信もまた始めたよ。今からバイトなんで公演頑張ってください。バイバイ。バイト頑張れ。あゆちゃんが来たよ。出てきてくれたよ。ちょっとほら、ちょっと携帯変えました。方言ね。電波いいやつにしました。13キスごろくはいつやりますか。あ、あったんだとか、やりたいって言ってたよね。やろうって言ってあの日やらなかったんだよね。盛り上がっちゃったもんね。盛り上がっちゃったもんね。楽しかったな。楽しかったけど、やばいよ。見せれねえ。楽しかったね。何したんだっけ。ね、すごかった。楽しかったね。ゆちゃんがなんか楽しそう。ニヤニヤしちゃう。どっかでやろうよ。でみんなの予定が合うかね。なんかちょっとそうだね。めっちゃ止まる。なんで携帯変えたのに。Wi-Fi とかの問題じゃなくて、そういう通信的な。もう Wi-Fi 切った。あ、止まってない。今平気？よかった。ゆうちゃん。これさ、コンサートリハ期間みたいな。あ、これ違うか。これはタワーじゃないのか。え、タワーじゃないよね。違うね。プリンみたいなやつか。プリン？あ、消えたからタワーじゃなかったです。大きいの来たからタワーかと思っちゃった。待って待って、配信見てたら定時過ぎたわ。大丈夫そうですか。何？え、お仕事中に見てくれてて定時過ぎたって言うから仕事終わったって。残業スタート。残業するの。帰ろうよ。帰ろう。あとは5時ってこと。5時になりましたよ。終わりたい。いや、メインがこんな下がってどうするの。みんな映ってるよ。
バイト、ゆいりちゃんのために頑張りますって言ってるよ。あ、行ってらっしゃい。まだ行ってなかったね。行きながらだった。5時からかと思ったらそうでもなかったね。会議中なのでって人もいるけど、会議大丈夫？どうやってやってんの？分かんない。耳だけ聞いてんのかな？リモートなのかな？まだよ、ニヤニヤしちゃう。仕事終わったって人もいるから、定時だからね。終わって見に来た人もいるのね。お疲れ様です。助けて。無視していきましょう。こっちで話していこうかな。仕事しないで。あ、6時からなんだって、この人。ねえねえ、今檻に入るごっこしてんのに、なんで仕方すんの？ねえねえ、なんか聞こえるんだけど大丈夫、ね、なんか、ね、すごい、なんだろう、ね、一緒にやろう、ね、右側がうるさい、檻から出してって一緒にやろうよ、移動中なの、あ、そっか、頑張って気をつけて、頑張ってね、仕方しないで、お疲れ様みんな、ゆりちゃんが仕方する、一緒にやりたいのに、本当で雑音が大きいって書かれてるよ。ラジオだよ、こっち、こっちの画面はラジオだから、学校終わったって、お疲れ様、向けて見本見して、せーの、なんかさ、オンデマすごく、うん、あ、オンデマ見るためにご飯作ってるって、ね、ひどい、ね、ひどいよ、ゆりちゃん、一緒にやろうって約束したじゃん。重いしょうもねえ約束。重いってね、体重が、うん、あららら ら, ら、うん、体重そっちで逆に体重かよ、どっかられてない、本当、あやなんの扱いがひどいって言われてますが、大丈夫です、いきなり重いんだよ、体重ごめんね、泣いてらっしゃい、みんないろいろ頑張ってる、そっちの方が悲しい、この後の公演も見てね、愛じゃないんかい、6時半から今日、そうだよ、まだ全然時間ある、うん、だからもう珍しくメイクも、そう、私がメイク早く終わっちゃった、ね、そう、私より早かったもん、そう、今日すごい早く終わった、でもあと30分後には会場じゃない、あ、そうなの、たぶん、たぶん、じゃあもうすぐこの配信は終わっちゃいます、じゃあ5時15分まで配信しよう、え、待って、私10分かなって思ってた、あ、私お弁当食べたい、食べればいいじゃん今、だって行くのだるいんだもん、わかりました、わかりました、食べました、にゃーにゃー、最近花粉症がひどくてさ、花粉症なんだ、ちょっとズビズビしてる、なんだわ花粉症、そう花粉症、ずっとズビズビしてる、ズリズリ、これめっちゃやばい、あ、かゆい、ユイリーと場所変わりたいって言われてる、あ、どうぞ、じゃあユイリーになったつもりでこれしてマセルクやって目を閉じて、目を閉じて膝を触りましょう、気持ち悪い、あやさん今がユイリーになれます、もうね、聞いてんの、元から可愛いけど最近可愛さ増しただって、どう、ね、どう誰に聞いてんの、ね、私もそう思う、ん、何だって誰とか言わしたの、今聞いてあげて、何、何か言った、可愛さ増したって言われたんだけど、どう、ありがとうって言いな、あ、そうね、ありがとうって、どうって聞いてるの、どうって、え、増したって言ってくれたんでしょ、ありがとうって、それはありがとうって言わなきゃ、ありがとうでしょ、ありがとう、どうかな、じゃあありがとう、あの人、その人が思ったやつだから、じゃあ二人はどう思う、増した、増した、あんま、うん、あんま感じないって、うん、なんかよく見てるから、そうな、慣れてよく見てるから見慣れてて、あ、ひどいよ本当に、あさこさんも可愛さ増して、ありがとう、笑ってついてきありがとう、あさこはでも、でも年を取らなくて、本当春、まあ、ちょっとこんな感じの気はしてきた、ここまで来ると、うん、そのまま年取るんだと思う、そうする、なんか、なんか、あ、そうだ、私インスタログインできたの、できなかった、そう、昨日ね、スマホを直したの、私カメラがさ、ずっと割れてて、後ろのカメラが、あー、やっと直した、そう、去年の5月ぐらいから気がついたら割れてて、今まで、うん、気づいてたんだけど、でもなんか、いけるかなって思ってたの、でもやっぱりいけないなって思って最近、ついに、てか昨日変えてきて、そしたらいろんなさ、ログインとかが解除されちゃって、インスタに入れなくなったの、うん、なるほどね、ショールームとかもさ、定期的に入んないと勝手にログアウトされてる、わかる、そうだよね、そうそうそう、で、さっきショールームも入り直していけたんだけど、インスタもあの後マネージャーさんがめちゃめちゃ考えてやってくれて、
あらゆる方法をやったらいけた。なのでって報告をまだしてなかったからしてみました。フォローよろしくね。フォローしてください。インスタやってます。インスタとツイッター、こちらこれで、こちらです。インスタ、インスタ私もフォローしてください。ツイッターもお願いします。投稿もするけど写真がさ、あのデータの移行に写真がめちゃめちゃ時間かかってて読み込めなくなくて、うん、か投稿する写真がないんだよ。そうだから今日撮るな。今日撮ります。確かにユリにインスタやんないの。そう、できない。なんでできないの。できないの。難しい。そういうこと。難しくないじゃん、だって写真載せればいいんだよ。載せる写真ない。でもなんか SNS をいっぱいやってるユイリは考えられない。Twitter のさ、あの間違って送信ボタンを押して消すのめっちゃ早いんだけど。誤送信した時の。誤送信しないよ、なかなか。消すあれね、スピードね、めっちゃ早い。でもインスタ似合いそうだけどね。無理。写真忘れない。なんかさ、フィルムカメラのとか好きそうじゃん。そういう感じ。撮るのも好き。人の写真撮るの好きだけど。いいじゃん、人の写真載せて。そういう人いるよね。でもユイリのアカウントは多分ファンはユイリを待ってるよ。まあまあ、それはそう。ツイッターがあるじゃん。まあ、てんちゃ。そうですね。ユイリさん、現在地とか載せちゃいそうなので心配だって。え、でもみんなつけてるじゃん。なんかここのお店ですみたいな。まあ、なおはつけないけどね。まあ、行った場所とかね。行ったよ。そこもなお、来てくださいだもん。来てください。なお。でもさ、あれさ、いろんな位置情報ない？なんかさ、おしゃれなやつ。若い子がよくつけてるの。あー、とかさ、夢の国みたいなやつ。そうそうそう。あれ、何？なんか分かってない、私も。オバには分かんないな。そうなの。おう。おう。おう。でもそうだよ。オバ。オバ。オバだから、みんなオバだから、まあ、認めなさいよ。も私ももうオバになる。いや、まだ24はまだオバじゃん。いつオバなの？25。もうちょっと待って、おしゃれなやつ。でももうすぐ25でしょ。オバの大ぐらいまで踏み入れてるから。あと3ヶ月。うやオバ予備軍。おめでとう。やば。おめでとう、オバ予備軍。オバ予備軍ってやだ。オバ予備。ツルツルだね。めっちゃオバの腕ツルツル。オバ褒められてる気がしない。ツルツルじゃん。ツルツル。すごいスベスベ。オーバー。寛容さすごい。ライナの手めっちゃ高い。確かに。私ちょっと冷えてる。オーバー。はい。オーバー、お手手がツルツルだよ。オーバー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 。じゃあ、サボちゃんは？何？ヒーバー。そういうこと言ってろよ。一個しか違わないんだぞ。ヒーバー。オーバー。オーバー予備軍。オーバーはどこ？確かに。オーバーどこ？麦がオーバー。間の。そう、オーバー、オーバー、ヒーバー、オーバー呼び決まりね。これこれ、ミニクラがそれだ。本当だよ。みんなオーバーでいいじゃん。オーバーじゃなくていいんだよ、誰も。まだいい。みんなまだ若いよ。まあ、ないよ。みんな何のシャンプー使ってますか？せーのでよ。せーの。コタール。なんだっけなはやめて。教えて。聞こえた、スンダルですね。クンダル。スンダル。クンダル。クンダル。何それ、どこで買えるの。何も。韓国のシャンプー。知らない。メガ割りで買ってる。タンダル。クンダル。メガ割りさ、何買っていいか分かんないんだけど、今度何買っていいか教えて。なんか商品ありすぎない。でも分かる。とか、リップとか。パックか。でもさ、パック頼んだの、この間の目代わりで。で、そしたらさ、なんか普通に配送済みになっててさ。え、来てないの？来てない。それは怖い。完了みたいなになって。そっか。え、届いてないんですけどってなって。スンドゥブ。じゃあ、目代わり今度あったら買います。というわけで10分になったので、この辺に終わりにしようと思います。あ、誕生日プレゼントまだ見ましょうか。ランキング読もうね。ランキング読めないんだけど、横にしていい？山田さんまだなんプレくれない。ランキングを読ませてくれ。どんどん溜まっていくよ、何年も。いくよ。じゃあ13位、群馬のヨッシーさん。12位、あ、城が来た。待って、城が立った。よし、あと公演頑張って、とありがとうございます。このタイミングで城が立ちましたので、今回初めておばのお話聞いてみました。どうも。ではではでは、改めてありがとうね、読みますよ。これでもさ、順位変わるよね。
変わっちゃうね、更新先読んで。あ、はい、ちょっと更新待とうかな。確かに。じゃあ順位読みたいと思います。まだ読めたくないな。早く読んでください。13位新志田羊さん、会場しちゃうから、ね、12位みおいさん、11位まなひゆかあとチームなーさん、10位なおじいさん、9位はやあと13期スキーラブ、イエーイ、イエーイ、8位かなちゃんと3人ともかわいい、イエーイ7位あやかかな、あやかあやかさん、リンゴとチョコミントさん、6位プレイアットネモハモルーマーさん、5位村山ゆいり、いのちみにちゃん、みにちゃんありがとうございます。4位マミチュアット公園マンハイさん、ありがとう、マギオンって書いてあった今、ハマヨン、ありがとう。3位ププアットゆいなおしさん、ゆいさんありがとう。2位ひぴちゃん、ひぴちゃんありがとう。1位がサンズマルビエパンちゃんさん、ありがとうございました。なんで笑ったの？さあ、それじゃあこっちのランキングが更新されたので読みます。いきます。13位のおっさん、12位サッホー CP アットヒサタンさん、11位おっさんはかわいい水編み大好物、おっさんね、仕事多忙なれどショールームを優先する、じゃあここから仕事してください。10位かなちん、あと3人ともお顔がかわいい、この人さっきもいた、お顔がかわいいって言ってたよ、ほんとだ、ありがとうございます。どっちも見てくれてありがとう。9位翔太くん、8位しゅんごさん、7位ゆきたアットさっほーのマブダチ、あ、知ってる、さっほーのマブダチらしい、そうなんだ、うん、6位ワイマツアットヨツバさん、今日のお弁当なんだろう、なんだろうね、あ、こっちにもいる、5位村山ゆいりいのちのみみちゃん、アイコンやめてよ、本当だなんで、かわいいじゃん、何顔これ、カエルの真似してる、カエルカエルの真似してるとかあるんだ、どうぞ、で、なんだっけ、4位か、DD マクレガーさん、3位マクレガーさん、ね、DD じゃないよ、スクショお願いします、2位横ヒデさん、して1位がヨッシー、あと後ろ頑張ってとね、ありがとうございます、降りて、下にペちゃんおいで、じゃあまずどっちか、じゃあスクショそっちでするでしょ、サポのから、サポする、でも取れるかな、出ます、そっちかな、スクショタイム、じゃあスクショの時だけ、何ポーズは、ちょっと待って、おじさんいないのか、暗いね、ちょっと待ってね、照明入ります、お願いします、照明入ります、照明入ります、お願いします、あっ、あよいしょ、むずい、むずいな、押さえとけばいいんじゃないの、はい、うん、でね、なんで私のこと入れてくれないの、どうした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 、なんで入れてくれないの、入りたかったね、入りたいよ、照明遅れ、はい、照明遅れ、照明遅れ、何顔、怖い顔、顔がでかい、顔がでかいんだけどさあ、二人だけずるい、後ろに下がって、ブリコすんな、ありがとうございました、ありがとうございました、ブリコしてた、いつもですいつもです、やばいはい、というわけで皆さんありがとうございました、なんだかんだ15分だよ、バイバイ、バイバイ、バイバイ、あ、もぎさんとかありそうだよ、後でコラーしといて、13機能が乗っといて、もぎさんとさきちゃん入れといて、バイバイ、ありがとう、バイバイ、またね、ありがとうございました、声見てね、声見ちゃうよ、バイバイ。